情報って今ものすごい量じゃないですか。まあ、例えば、インターネットが普及する前とインターネットが普及してからの後の世界では情報量がどれぐらい増えたかっていうところでいくつかの、測る物差しがあるんですけど、単純に情報量っていう物差しでいうと500倍になったって言われていて、それ以外に何だっけ、なんとかバイトみたいな、あの電子レベルで情報量を比較した時には、5万倍とも言われてるんですね。それぐらいね、情報量は増えました。だって情報量めっちゃ多くないですか。例えば、青森県に八戸市ってあるじゃないですか。ありますよね。で、一戸ってあるんですよね。で、二戸三戸は確か岩手県ですよね。うん、で、五戸も六戸も、七戸も、九戸もあるんですよね。うん、じゃあ、四戸ってどこにあるか知ってます？四戸。というか、あるかどうか知ってます？わかんないですよね。じゃあそれインターネットがない時に調べようと思うのはどうやったら調べるかというと、まず大体は図書館に行くか、うん、市役所とかに行くしかないですよね。でも市役所どこ行っていいかわかんないですよね。そもそもどこにあるかわかんない。だって一戸から四戸以外の九戸っていうのは青森県だけじゃなくて岩手県にもありますから。ということは最初に調べるのはおそらく図書館なんですよ。で、青森県と岩手県の全ての歴史上の文献を調べなきゃならないんですよ。ほんでしかもそれを文献をいくら調べても一戸があるとかは書いてありますけど、四戸がないってあんまり書いてないんですよ。そうするとうわどうしようって、でもどうしても四戸があるかどうか調べたいと思ったらもうね行くしかないんですよ、青森県と岩手県に。しかもそれが全部市役所にデータがあるかというとないかもしれない。そうするとどうなるかというと、ああそれはね、あの八戸の、今そうだね102歳になるトメさんが知ってるかもしれないみたいになるわけですね。さあトメさんどこにいるんですかって、あの村の先の方とかってそこまで行ってトメさんにやっと会えたら、トメさん四戸ってあるんですかって聞いたら、昔はあったの、八戸の中に四戸という町が、とか言ってやっと死の絵がないって分かるわけですよ。多分図書館に初めて行ってからこの情報にたどり着くのに普通に考えたら1週間はかかるんですよ。じゃあ今ググったらどれぐらいで死の絵があるかどうか分かると思います？1秒。1週間と1秒の差。じゃあこのスピードの 差は何で生まれるかというと、情報量が増えたからです。情報が増えれば増えるほど情報を入手するスピードは速くなるんです。だからいいことなんですけど、一個だけリスクがあるわけですよ。あまりにも多すぎて何を選んだらいいかがよくわからないってことですね。で、特にインターネットの情報収集はものすごくリスクがあります。なぜならインターネットの情報は間違ってる情報と正しい情報が同じレベルで混ざってる、飛び込んでくる。でもね、これ内容によるんですけど同じ量でピックアップされません。やっぱインターネットの世界っていうのは正しいか間違ってるかっていう、判断する機能がないんですよ。だって AI がちょっとこれいまいちじゃね、ちょっと事実と違うねとかって判断すると思う？しないよね。じゃあ何をもとに判断するかっていうと、たくさんの人が見ている情報が良い情報って判断するんです。だからたくさんの人が正しい情報ばかりを見てくれれば正しい情報が上に上がってきます。反対にほとんどの多くの人がですよ、間違った情報ばかりを見てしまうと間違った情報が上位に出るんです。するとその上位に出た情報を私たちは正しいと勘違いをします。これは一つの例ですけど、例えば梅沢富美男さんっていう人にちょっと興味を持ったとしますが、芸能人の方ですね。で、梅沢富美男って検索した瞬間に上から、梅沢富美男浮気、梅沢富美男浮気、梅沢富美男また浮気、梅沢富美男また浮気みたいなのが出たら、梅沢富美男どういう人だと思いますか？そうですよね。でも、その浮気の情報リソースの元は、たった一人の可能性があるんです。しかもそのニュース、フェイクである可能性があります。インターネットの世界っていうのはアフィリエーターという方がいらっしゃいます。アフィリエーターが全部いい人か悪い人か、それは一概には言いませんが、アフィリエーターっていうのはどういう人かっていうと、自分のブログがページビューが上がることによって、そのブログがたくさんの人が訪問してくれると、自分が紹介した商品のフィーが入って、それで飯が食えるという職業です。立派な職業です。が、アフィリエーターの中には、とにかくページビューだけ、つまりたくさんの人が訪問すればいいだけと考える人も中には数名いらっしゃいます。
その方はどうするかっていうと、多くの人が刺激を感じる情報を勝手に書きます。そしてその情報を他の人がこれいけるかもと思って真似して書くと、情報がいくつもいくつもコピペされていきます。最近では多いのはまとめサイトというサイトがございまして、要は世の中にある刺激的な情報をまとめるんです、自分のブログに。すると刺激的な情報ばかりが書かれているからページビューがすごいことになります。そこにフェイクニュースが入っていた場合、皆さんが梅沢富美男って検索した瞬間に1ページ目も2ページ目も梅沢富美男浮気で出たら、皆さんは正しい情報にたどり着けますか？たどり着けないんですよ。これがインターネットの情報収集のリスクになります。じゃあ最も今このたくさんの情報がある中でリスクが少ない、ゼロはないんですよ、リスクが少ない情報収集方法は、一番リスクが少ないのはですよ、あなたが信用してる人ですね。人、あなたが信用してる人の情報はもちろん間違ってる可能性はあります。でもあなたが信用してるんだからそれで良いというふうに諦めもできます。じゃあ人ばっかりで情報収集して間に合うのか。例えばいい例じゃありませんけど、自分の地元の経営者にずっと情報をもらっていたら、世界最先端の情報が手に入りますかね？入らないですね。入らない可能性がありますよね。だって地元の経営者がみんな情報収集のプロではない可能性があるからですよ。じゃあどうやったら誰よりも早く良い情報にたどり着けるかっていうと、僕が思う最もリスクが少なくて、しかも生産性が高い、信頼できる情報は本です。だから本を大量に読んでください。なぜ本は情報があまり汚れてないかというと、著者は間違った本を出版すると、後でそれが間違いだというと証明された時に自分のブランドを損傷します。世に出れなくなるってことです。そして出版社もリスクを背負ってるんです。やっぱり間違った情報を流した出版社の信頼は落ちるからです。つまり著者も出版社も自分の信頼を落とさないために、正しい情報かどうかをちゃんと確認してから本として出版します。しかもインターネットの場合は、やべこれ叩かれそうって言ったらプチってなくせますが、本は急にはなくせないんです。一度出してしまったら、流通してしまったら証拠が残るんです。だからすごく慎重にその情報が正しいかどうかをチェックしてから著者も書くし出版社も出します。だから正しい情報である確率が一番高く、しかも人を介さないで、しかも私たちから見たら専門家や先生や知見、知覚、能力、経験値が高い方が書かれている可能性の高いメディア、それが本です。だから特にビジネスの場合は本を大量に読むことです。でも本にも一つリスクがあります。遅いんです。本というのはすごくスローメディアといって、普通に考えたら今出されている本の内容は半年前の内容です。ものすごくスピーディーに出版しても3ヶ月はかかります。当たり前です。著者の人が原稿を書いて構成して文字情報を整えた後に、ちゃんとあれワードとかじゃないんで、ちゃんとした書籍用のソフトで入力して、印刷屋さんでかけて、紙も選んで、デザインも選んで、表紙もブックカバーも全部やって、書店に発注をもらってから出版社がちゃんと取り次ぎさんを通して本屋さんに並べるのに、いくら急いでも3ヶ月かかります。だから遅い情報なんですよ。インターネットは逆にめっちゃ早いです。だから一番いいのは本とインターネットの両方を使うことです。でもさっきインターネット間違った情報多いって言ったじゃん。だから本を大量に読んでください。どういうことか分かんないですよね。実は本というのは一冊読んだだけではダメです。本は大量に読む必要があります。理由があります。それは本を大量に読むと自分の中にたくさんの情報が蓄積されるんです。もう具体的に結論から言います。ビジネスを成功させたいならば、ビジネス本を最低500冊読んでください。500冊のビジネス書を読んだ人と、ビジネス書をまだ50冊とか60冊しか読んでない人では、読み方が変わります。どういうことか言います。これちょっとイメージの世界になりますので、よく聞いてください。500冊読んでると、501冊目の読み方が、50冊しか読んでない人と違う読み方になります。たくさんの情報が、欠片となって、どこかに残っています。でも普段それは思い出せないこともあります。でも501冊目の本を読んだ時に、あーっていう、あーっていう一行が
今まで読んだ本の情報がバババババババッとシナプスのようにつながって理解できるんです。だから500冊読んだ人の読み方と読んでない人の読み方は同じ本でも情報の取り込み方が変わります。するとどうなるかというと判断能力がついてるんです。500冊読んだことによってするとインターネットのスピーディーな情報をブワーッと見た時にこれは違うなって当たりがつくようになっていきます。間違った情報と正しい情報、もしくは質の高い情報とあまり質が高くない情報、今の自分にとって必要ない情報と、まさにこれだという情報がまるで浮かび上がってくるように見えるように変わる。これがビジネス書を500冊呼ぶという準備になります。だからまずは最初500冊を読んでる時に全ての本が深く理解できていなかったとしても読みなさい。とにかく読むんだ。こんなにただ読んでて意味があんのと思っても読むの。これは体験者しかわからないです。多くの読書家たちの中で400冊から500冊で読み方が変わるという体験者がいっぱいいます。僕自身年間800冊ぐらい読むので、もうね、情報収集した時の情報の取り込み方、キャッチの仕方、選択がまるで違うんです。それは体験者はみんな知っていることなので、まずは最低500冊読んで、その上で本も読み続け、かつインターネットの情報も取り続け、そして人の情報を取ればいつも正しい判断選択能力を持って、早くてリスクのあるメディアと、遅くて信頼度の高いメディアと、人、信頼できる信頼できないすらも分かるようになります。つまりこれはですね、情報収集だけではなく誰と付き合えばいいかも分かってくるってことなんです。分かります？もうはっきり言いますよ、騙されたりしないです。自分の中に軸ができてしまうんで、この人と付き合うことによって自分がどうなるかという未来が見えるようになるんです。でも判断基準の土台がない人っていうのは、時にはうまくいくこともあるが、特には騙されたりもします。それは相手に問題があるんじゃない、自分に軸がないことに問題があるんです。その軸までできるのが大量に本を読むという土台作りなんです。ぜひそれを行ってください。以上です。